今日はフランスの暖炉で焼き芋というのも三重県の実家で食べていた焼き芋が恋しくなったせいです。実家ではストーブの上にアルミホイルで巻いたさつまいもを乗せますが、こちらでは暖炉に掘り込んでみました。30分ぐらい経ったらひっくり返してそのままあと30分、こんなにホクホクにできました。甘くてうまっ。